今日は日本の天気を表す言葉をたくさんご紹介します。日本語には特に雨に関する言葉が多くあります。日本は海に囲まれていて、天気が変わりやすく、雨が多いです。雨が降ることで季節の変化を感じてきました。また、お米を育てるのに雨はとても大切だったのです。雨に悩み、雨の恵みとともに暮らしてきました。俳句の季語の中にも天気を表す言葉がたくさんあります。季語は書いた人が伝えたい風景を表します。そして選んだ季語によって書いた人の気持ちまで想像させることができるのです。天気を表す言葉が多いことで、日本人が天気と深く関わって生活してきたということがわかります。美しい響きや意味を持つ言葉がたくさん出てきますので、どんな風景なのか想像しながら聞いてみてくださいね。雨。雨は空から水が降ってくる天気です。天気雨。天気雨は晴れているのに降る雨のことです。同じ意味で天球、狐の嫁入りとも言います。天球。天球は雲がないのでまるで天が涙を流しているように見えます。詩的で美しい表現です。狐の嫁入り。狐は嫁入りの様子を人に見られないように、晴天に雨が降る幻を見せるのだという言い伝えがあります。その言い伝えをもとに、狐の嫁入りと呼ばれています。霧雨。霧雨は細かい水滴が空気中に浮かんでいるような柔らかく降る雨です。小雨。小雨はわずかに降る細かい雨のことです。濡れてもすぐ乾く程度の弱い雨です。同じ意味でビューとも言います。涙雨。涙雨は悲しみの涙のようにほんの少しだけ降る雨のことです。日本語の美しい表現の一つです。大雨。大雨はとても強く降る雨で、短い時間にたくさんの水が降ります。豪雨。豪雨は大雨よりもさらに強い雨です。洪水や土砂災害の危険があります。夏の夕方に短い時間で激しく降る雨をゲリラ豪雨と言います。集中豪雨。集中豪雨は台風や梅雨前線がとどまることが原因で、同じ場所に数時間で大雨より強い雨が降ることです。通り雨。通り雨はさっと降ってすぐに止んでしまう雨のことです。一日に何度か降るかもしれないときに使います。
にわか雨。にわか雨は、さっと降り出してすぐに止んでしまう一度きりの雨のことです。村雨。村雨は、降り方が激しくなったかと思うと、すぐに止んだり弱くなったりする通り雨です。村雨は、戦艦や南宋里見八犬伝の中に登場する架空の日本刀の名前にも使われました。長雨。長雨は、何日も長く降り続くまとまった雨のことです。同じ意味で淋雨とも言います。雷雨。雷雨は、雷とともに激しい雨が降る天気です。稲妻と雷鳴が響きます。春雨。春雨は、春に降る雨足が細く、しとしと静かに降る雨のことです。食べ物の春雨もこの雨から名付けられています。同じ頃に降る雨で、菜種梅雨、春林、催花雨も同じ意味ですが、少しずつイメージが違います。菜種梅雨。菜種梅雨は、菜の花が咲く頃にしとしとと長く降る暖かい雨のことです。春林。春林は、春の訪れに草木が成長し、花のつぼみも膨らむ雨のイメージです。催花雨。催花雨は、菜の花が咲く頃に、花が咲くのを催促するように、しとしとと降り続く雨のことです。梅雨。梅雨。梅雨は6月頃に続く長い雨の時期のことです。梅の実が熟す頃のため、梅雨と書きます。さみだれとも言います。梅雨に関係した言葉がいくつもあります。お米を育てる日本人にとって、梅雨の雨が大事だったことがわかります。空梅雨。空梅雨は、新緑の頃に降る雨のことです。しっとりとして美しい日本の原風景がイメージされます。走り梅雨。走り梅雨は、梅雨入り前に雨が続く状態のことです。暴れ梅雨。暴れ梅雨は、梅雨が終わる頃に見られる激しい雨のことです。送り梅雨。送り梅雨は、梅雨の終わりに降る雷と一緒に降る雨のことです。もうすぐ梅雨明けだというサインです。帰り梅雨。帰り梅雨は、梅雨明け後に再び雨が降り続くことです。戻り梅雨、残り梅雨とも言います。催涙雨。催涙雨は、7月7日の七夕に降る雨のことです。七夕しか会えない織姫と彦星が、雨で天の川が渡れなくなり、
会えなくなったから流す涙だと伝えられています。夕立。夕立は夏の午後から夕方に降る激しいにわか雨のことです。短い時間で雷と一緒に降ることが多いです。最近ではゲリラ豪雨とも言われます。昔の夕立よりももっと激しく強い雨のイメージです。秋雨、秋雨。秋雨は秋に降る冷たい雨のことです。秋雨前線は夏から秋へ移り変わる頃に現れ始めます。霧雨。霧雨は秋に降る霧のように細かい雨のことです。しぐれ。しぐれは秋の終わりから冬の始まりに降る雨で、晴れていた空が急に暗くなり、はらはらと軽く降る通り雨です。しぐれに関係する言葉が多いことから、冬に乾燥していることが多い日本で、しぐれが貴重であったことがわかります。朝しぐれ。朝しぐれは朝方に降ったり止んだりする雨のことです。北しぐれ。北しぐれは北風とともにやってくる冷たい雨のことです。北山しぐれ。北山しぐれは京都の北山に降る雨のことです。しぐれといえば北山というほど昔から有名なよく降る場所です。サザンカしぐれ。サザンカしぐれはサザンカの赤い花が咲く頃に降る雨のことです。横しぐれ。横しぐれは横殴りに降る雨のことです。村しぐれ。村しぐれは激しく降ってさっと通り過ぎてしまう雨のことです。月しぐれ。月しぐれは月明かりの中のしぐれです。物語や絵画の中のような風流な景色を表します。片しぐれ。片しぐれはある場所では雨が降ったり止んだりしていて、別の場所では晴れていることを表します。鬼洗い。鬼洗いは大晦日に降る雨のことです。鬼洗いと呼ばれる鬼を追い払う宮中の行事に由来するとの説もあります。晴れ。晴れは青空が広がり、太陽が明るく輝いています。穏やかな天気で少し雲があります。晴天。晴天は光が降り注ぐようなとても明るい天気です。空に雲がほんの少しあります。快晴。快晴は太陽が明るく輝き、空が青く澄んでいます。雲がほとんどありません。
早急。早急は空が深い青色をしています。青空が無限に続き、空に吸い込まれそうな天気です。早急は小説や歌の歌詞などでウルトラマリンのような深い青空を表現するのに使われます。調整。調整は雲のない晴れ晴れとした透き通るような青い空の様子です。小説などで使われることがあります。調整には清らかな世で何事もなく穏やかに収まることという他の意味もあります。清朗。清朗は空が晴れていて穏やかであり、爽やかな天気です。碧空。碧空は深い青色に緑かかった空の様子です。小説や音楽、お酒の名前でも使われます。青天井。青天井は青空を天井に見立てて表現した言葉です。空が高く澄み渡り、どこまでも続くように感じる天気です。青天井はビジネスでも使われています。株価などの値が天井がなく上昇し続ける様子を表します。日本晴れ。日本晴れは風も穏やかで心地よく、空に一点の雲もない晴れた天気です。快晴よりもさらに晴れた空の様子です。日本晴れには疑いや不安が晴れることという他の意味もあります。さつき晴れ。さつき晴れは本来は梅雨の間の晴れた天気という意味でしたが、最近は5月の晴れた天気を意味します。小春日和。小春日和は秋の終わりから冬の初めに使われる春のように暖かく晴れた天気のことです。霜日和。霜日和は朝露が降りた後の良い天気や霜晴れを意味する言葉です。朝露とは晴れた日の朝に空気中の水蒸気が冷やされて植物や外壁に水滴がつくことです。いて晴れ。いて晴れは冬の時期に息が白くなるほど寒く、空気が澄んで晴れている状態を表現するときに使います。薄曇り。薄曇りは空に薄い雲がかかっているけれど、まだ少し明るい天気です。晴れと表現されることもあります。曇り。空が完全に厚い雲で覆われていて、太陽が見えない天気です。少し暗く感じることがあります。曇天。曇天はどんよりとした空が広がり、雲が厚く垂れ込めている曇り空の様子です。雨が降っていない時に使います。雨曇り。雨曇りはいつ雨が降ってもおかしくないぐらい
暗い雲が空を覆っている天気です。雨曇りは言葉に雨がついていますが、雨が降り始めていないときに使います。しけ空。しけ空は風が強く、波が高くて、これから荒れた天気になりそうな空を表現した言葉です。しけると表現すると、すでに雨が降っていることになるので、曇りの時はしけ空と言います。花曇り。花曇りは春に花が咲く頃、薄い雲が空を覆っているけれど、穏やかで柔らかな雰囲気の天気です。みぞれ。みぞれは冷たい雨と雪が混ざって降る天気です。地面に積もることは少ないです。雪。雪は空から白くて冷たい氷の結晶が降ってくる天気です。冬に多く見られます。粉雪。粉雪はとても軽く細かいサラサラとした雪のことです。餅雪。餅雪はつきたてのお餅のようなふわりと柔らかい雪を表現した言葉です。餅雪は水分が多く形も変えやすいので、雪だるまなどを作りやすい雪と言われています。淡雪。淡雪は春先に降り、積もってはすぐ溶けてしまうような雪を表現した言葉です。吹雪。吹雪は強い風と一緒に激しく降る雪のことです。あられ。あられは氷の粒が降ってくる天気です。雪よりも硬く、直径が5ミリ未満の小さな氷の粒が空から降ってきます。雹。雹は大きな氷の粒が降ってくる天気です。あられよりも大きく、直径5ミリ以上の氷の粒が空から降ってきます。霜。霜は気温が0度以下になった時に、地面や物の表面にできる氷の結晶のことです。霧氷。霧氷は木々や物の表面に霧が凍ってつくことです。雷。雷は音が鳴り、稲妻が見える天気です。雷雨や嵐と一緒に発生することが多いです。風。風は空気が強く吹く天気です。台風。台風は強い風と大雨を伴う大きな嵐です。海の上で発生し、陸地に近づくと大きな被害をもたらすことがあります。霧。空気中にとても細かい水滴が浮かび、視界が悪くなる現象です。特に朝や夜に多く見られます。
かすみ、遠くがぼんやりと見える状態で、春によく見られる薄い霧のようなものです。砂塵嵐。砂塵嵐は砂やほこりが強風によって舞い上がり、空気中に広がる現象です。視界が非常に悪くなります。地吹雪。地吹雪は地上の雪が強風によって舞い上がり、視界が悪くなる現象です。吹雪の一種です。いかがでしたか？今日は天気を表す言葉をたくさんご紹介しました。私は早急の字が好きです。文字から深い青色と弓のように弧を描いて広がる青空が浮かびます。また、天球のようないろいろなものに感情があると思わせるような表現も好きです。もしあなたの好きな綺麗な文字や美しい表現が見つかったら、ぜひ使ってみてくださいね。この動画が役に立ったと思ったら、いいねとチャンネル登録をお願いします。質問や感想があればコメント欄に書いてくださいね。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。